着いた。みんなが青山ホテル到着。いや、早速お風呂入ってきましょう。でも疲れた。写真撮っとくか。またね。うん。ってことでね、来たけど全然場所が違うってことでね、写真載せときますけど、こんな感じ。ここだけ見せたらいいかな。でしょ。今ホテルのね、受付のところ行って見てみたら、案内してもらったんですけど、もうちょっとホテルがあって、そっちの方が日帰り温泉やってますよということらしいです。同じ、後楽の湯ってなってたわ。本当だ。宮城の湯ってなってんよ。あ、なあ。うん。ってことで、さっき言ったところね、ぐるっと戻って、消防案内所とかあった、その裏っかのところにあるらしいんで、地図で、詳しく教えてもらったんでね、一つそっちの方行ってみようと思います。来た人はこれで初見、ね、あれだよね。うん。トライアンドエラーだから、大丈夫。あのね、いいや。昔やったらこういうのイライラしとったよ俺、今だとそれも釣れたかと思えるようになったから、ちょっと心寛大になったよ俺。釣れたか釣れたーって。あ、でもあの Google マップの情報だとちょっと分かんないなこれ、そっか広いなー。広いね。しかしすごいね、こういうところにホテルがさともあるんだね。まあまあの規模やったやん。で、こっちはこっちでまた、そっちの方が大きそうやもんな、規模で言うと。で、スイス村、こんなタイプか、コテージやろ。コテージやろ。あ、で、総合案内所が出てきた。で、右だね。あ、ほんとはホテルシャンベール書いてある。あったマンションみたいな、うん、すごいマンションみたいな、あったあったあっ た見えてたの、見えてたわ、あの建物。あ、これらでかく穴に出てくる、出しても出るわ。レストランとかもあるんだって、うん、あら、おみやび、みやびな感じで行きます。ニートとタチュー債務者がみやびから出そうとしても無理があると思うけど。ほら、こういう時にこの正月3月って負けた時に夫婦でパターゴルフをやる、これぐらいが雅感と、間違いない。我々のような貧民ではダメなんだ、うん、あのドレスコード以上の格差を感じたね今。こっちから飛び出すんだわ。よっしゃ、一気に飛んでる。あ、でもこっちから見るとすごいあれだね、ザ・ホテルって感じの見た目にはなってるね。じゃあティアンと撮っとこうかな。こんな感じホテルシャンベール。じゃあここで次こそねリベンジ、はい、一風呂浴びましょう。よいしょ。やれやれ、こんな感じなんや。ザホテルって感じやね。いいね。あんまりこういうところ来ないからね。よし、じゃあ行きましょう。さすがに中取れないからね、ここまででね。あとゆっくり帰ってきましょう。そろそろ諦めて、顔出し諦めてほしいところなんやけど。入ってきました。ということでですね。まあ、いや、よかったね。よかった。うん。クーポンとかって何だっけ、なんか、ウェブサイトにあるクーポン使って割引もあったんだけど、うん、それで800円か。800円で、で、何がびっくりしたって、タオル、ね、バスタオルとかタオル、全部完備。
あの、なんで、本当手ぶらできる、あれですね。うん、まあまあ、ホテルなんで、まあそっか、言われてみたらそうかとは、なるけど、うん、で、は、もう使えて、で、まあ混んでなかったのもよかったね。うん。まあ、うちらの時はもう完全貸し切りだったね。うん、結局1時間以上入ったのか。1時間入ってたね。入ってたね。結構長いこと入ってた。まあ、外でね、ちょっと休みながら、いろいろとね、ボケーとしながら、ね、二人やったんでね、まあもうちょっと、軽くね、ちょっと会話もしながら、ね、静かおったらね、あれかなと思ったけど、うん、もう完全に貸し切り状態やったんで、いや、非常に、いいお風呂でしたし、うん。お風呂のシステムとしてはまあシンプルか。宇宙が一つ大きいのがドーンとあって、で、ハーブ湯か、ハーブ湯が一つあって、で、水風呂。うん、で、サウナがスチームサウナっていうのがちょっと特徴的かなっていう。で、あとは露天風呂がね、あってっていうところで。まあ、そこまで広くはないけど、まあ、全然でも、ね、十分全然足も全然バリバリ伸ばせるし、うん。普通にいい、あれでしたね。あとは、まあ、ここ、メナードさんがね、やってるということなんで、まあ、予想はしてたんですけど、ちゃんと予想通りに、うん、アメニティをめちゃくちゃしっかりしてましたね。うん。ヒゲ剃りまでサービスで置いてくれてあるのはちょっと助かりましたね。うん。朝ヒゲ剃りちゃんと剃ってなかったから。うん。あ、よかった。うん。で、だから、シャンプーとか当然ね、あるんだけど、でもあれも全部、なんかオリジナルのブランドになっとったね。メナードのブランド、とか、多分まあもちろん作ってるのはメナードみたいなんですけど、なんか青山リゾート専用のなんかハーブフレグランスみたいになってる。なんかラベンダーの香りになっとったりとか、熊の実だったっけとかね。熊の実はあれだ。最強の虫だ。あれだね、氷点下に置いても、水空状態に置いても、宇宙空間に持ってっても生き延びるっていう、熊の実だ。熊笹ね、熊笹の会。結構いろんな、お土産コーナーとかにもバーッと置いてありましたけど、まあ、当然、まあそうだろうなとは思ってたけど、なかなか、高級な、ちゃんとやってたんで、めちゃくちゃね、そのあたりも良かったですね。うん。ちゃんとですか、洗面台のところに、ね、出たところの洗面台のところとかに、ヘアトニックに整髪料とか、もうね、全部、シェービングとかも全部、メナードのね、一級品のやつとかずらーっと揃えてあって、全部使えるようになってて、シェービングジェルとかも全部ね、メナードのやつとか置いてあってあるので、まあ、それはまあ、当然メナードがやってるからそうで、で、メナードが置いてあるだろうなと思ってたけど、やっぱいいね、うん。うん。ちゃんと、一級品のものを使うと、なんかちょっと、格の高い人間になった気分になるもんね。気分だけだけど。うん、いやー、ということでね、非常にいいお風呂でした。満足しました。ということでね、この動画はここで終了にして、まあ、この後はね、まあ、適当に雑談してると様子だけね、パッと撮りながらね、多分サブチャン回しにしてやると思います。とりあえず我々は、ゆっくりと、使うことができた。この企画いい。この企画やってこう、うん。よし。やりましょう。まだ55回よ。いや、だってこんなでなかったら来ないもんね。うん。うん、この企画は俺がいいの思いついたと思う。自画自賛しよう。うん。また、では次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい。うん。珍しい締め方したな。うん。いつもうちってなんて締めてたっけ？あ、ご視聴ありがとうございました。あ、うん。